眠れぬ夜に静かな物語を。今宵は宮沢賢治の沖縄草をお届けします。野原に咲く小さな花と風と光と命の旅立ちを描いた心静まる詩情あふれる童話をどうぞお楽しみください。沖縄草、宮沢賢治。渦の手芸を知っていますか？渦の手芸は植物学では沖縄草と呼ばれますが、沖縄草という名はなんだかあの優しい若い花を表さないように思います。そんなら渦の手芸とは何のことかと言われても、私には分かったようなまた分からないような気がします。それは例えば私どもの方で猫柳の加賀をベンベロと言いますが、そのベンベロが何のことか分かったような分からないような気がするのと全く同じです。とにかくベンベロという言葉の響きの中にあの柳の加賀の銀ビロードの心持ち、滑らかな春の初めの光の具合が実にはっきり出ているように、渦の手芸という時はあの毛根花の沖縄草のクロス紙の花びら、青白いやはり銀ビロードの刻みのある葉、それから6月のつやつや光る寒毛が皆はっきりと目に浮かびます。真っ赤なアネモネの花のいとこ、君影草や片栗の花の友達。この渦の手芸の花を嫌いなものはありません。ご覧なさい。この花はクロス紙でもこしらえた変わり型のコップのように見えますが、その黒いのは例えばブドウ酒が黒く見えると同じです。この花の下を始終行ったり来たりするアリに私は尋ねます。お前は渦の手芸は好きかい？嫌いかい？アリは活発に答えます。大好きです。誰だってあの人を嫌いなものはありません。けれどもあの花は真っ黒だよ。いいえ。黒く見える時もそれはあります。けれどもまるで燃え上がって真っ赤な時もあります。はてな。お前たちの目にはそんな具合に見えるのかい？いいえ。お日様の光の降る時なら誰にだって真っ赤に見えるだろうと思います。そうそう。もうわかったよ。お前たちはいつでも鼻を透かしてみるのだから。そしてあの葉茎だって立派でしょう。柔らかな銀の糸が植えてあるようでしょう。私たちの仲間では誰かが病気にかかった時は、あの糸をほんの少しもらってきて、静かに体をさすってやります。そうかい。それで、結局、お前たちは渦の手芸は大好きなんだろう。そうです。よろしい。さよなら。気をつけておいで。この通りです。また向こうの黒いヒノキの森の中の空き地に山男がいます。山男はお日様に向いて倒れた木に腰掛けて、何か鳥を引き裂いて食べようとしているらしいのですが、なぜあの黒ずんだ黄金の目玉を地面にじっと向けているのでしょう。鳥を食べることさえ忘れたようです。あれは空き地の枯れ草の中に一本の渦の手芸が花をつけ、風にかすかに揺れているのを見ているからです。私は去年のちょうど今頃の風の透き通ったある日の昼間を思い出します。それは小岩農場の南、あの緩やかな七つ森の一番西の外れの西側でした。枯れ草の中に2本の渦の手芸が、もうその黒い柔らかな花をつけていました。まばゆい白い雲が、小さな小さな切れになって砕けて乱れて、空をいっぱい東の方へ、どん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 飛びました。お日様は何べんも雲に隠されて、銀の鏡のように白く光ったり、また輝いて大きな宝石のように、青い空の縁にかかったりしました。山脈の雪は真っ白に燃え、目の前の野原は黄色や茶の島になって、あちこち掘り起こされた畑は、飛び色の四角な切れを当てたように見えたりしました。沖縄草はその変幻の光の記述の中で、夢よりも静かに話しました。ねえ。雲がまたお日さんにかかるよ。空、向こうの畑がもうお影になった。走ってくる。早いね。もうから松も暗くなった。もう越えた。来た。来た。大くらい。急にあたりが青くしんとなった。
だけども、雲が半分を飛散の下をくぐってしまったよ。すぐ明るくなるんだよ。もう出る。空。ああ明るくなった。ダメだい。また来るよ。空。ね。もう向こうのポプラの木が黒くなったろう。うん。まるで回り灯籠のようだね。おい。ごらん。山の雪の上でも、雲の影が滑ってるよ。あそこ。空。ここよりも動きようが遅いね。もう降りてくる。ああ今度は早い早い。まるで落ちてくるようだ。もうふもとまで来ちゃった。おや。どこへ行ったんだろう。見えなくなってしまった。不思議だね。雲なんてどこから出てくるんだろう。ねえ。西の空は青白くて光ってよく晴れてるだろう。そして風がどんどん空を吹いてるだろう。それなのに、いつまで経っても雲がなくならないじゃないか。いいや、あそこから雲が湧いてくるんだよ。空、あそこに小さな小さな雲切れが出たろう。きっと大きくなるよ。ああ、本当にそうだね。大きくなったね。もうウサギぐらいある。どんどんかけてくる。早い早い。大きくなった。白熊のようだ。またお日さんへかかる。暗くなるぜ。綺麗だね。ああ綺麗。雲のへりがまるで虹で飾ったようだ。西の方の遠くの空でさっきまで一生懸命鳴いていたひばりが、この時風に流されて、羽を変にかしげながら二人のそばに降りてきたのでした。今日は、風があっていけませんね。おや、ひばりさん。いらっしゃい。今日なんか高いとこは風が強いでしょうね。ええ。ひどい風ですよ。大きく口を開くと、風が僕の体をまるでビール瓶のように、ボーと鳴らしていくくらいですからね。わめくも歌うも容易のこっちゃありませんよ。そうでしょうね。だけどここから見ていると、本当に風は面白そうですよ。僕たちも一遍飛んでみたいな。飛べるどこじゃない。もう2ヶ月お待ちなさい。嫌でも飛ばなくちゃなりません。それから2ヶ月目でした。私は五明神へ行く途中、もう一遍そこへ寄ったのでした。丘はすっかり緑で、ホタルカズラの花が子供の青い瞳のよう。小岩井の野原には、牧草や煙幕がキンキン光っておりました。風はもう南から吹いていました。春の2つの渦の手毛の花は、すっかりふさふさした銀毛の房に変わっていました。野原のポプラの鈴色の葉をちらちら翻し、ふもとの草が青い黄金の輝きを上げますと、その2つの渦の手毛の銀毛の房は、プルプル震えて今にも飛び立ちそうでした。そしてひばりが低く丘の上を飛んでやってきたのでした。こんにちは。いいお天気です。どうです。もう飛ぶばかりでしょう。はい。もう僕たち遠いとこへ行きますよ。どの風が僕たちを連れて行くか、さっきから見ているんです。どうです。飛んで行くのは嫌ですか。なんともありません。僕たちの仕事は、もう済んだんです。子は変わりませんか。いいえ。飛んだってどこへ行ったって、野原はお日さんの光でいっぱいですよ。僕たちバラバラになろうたって、どこかのたまり水の上に落ちようたって、お日さん、ちゃんと見ていらっしゃるんですよ。そうです。そうです。何にも怖いことはありません。僕だってもう、いつまでこの野原にいるかわかりません。もし来年もいるようだったら、来年は僕はここへ巣を作りますよ。ありがとう。ああ。僕まるで息がせいせいする。きっと今度の風だ。ひばりさん。さよなら。僕も。ひばりさん。さよなら。さよなら。お大事においでなさい。きれいな透き通った風がやってまいりました。まず向こうのポプラを翻し、青の煙幕に波を立てそれから丘に登ってきました。渦の手毛は光ってまるで踊るようにふらふらして叫びました。さよなら、ひばりさん。さよなら、皆さん、お日さん。
ありがとうございました。そしてちょうど星が砕けて散る時のように、体がバラバラになって、一本ずつの銀毛は真っ白に光り、羽虫のように北の方へ飛んで行きました。そしてひばりは鉄砲玉のように空へ飛び上がって、鋭い短い歌をほんのちょっと歌ったのでした。私は考えます。なぜひばりは、渦の手毛の銀毛の飛んでいった北の方へ飛ばなかったか、まっすぐに空の方へ飛んだか。それは確かに、二つの渦の手毛の魂が天の方へ行ったからです。そしてもう追いつけなくなった時、ひばりはあの短い別れの歌を送ったのだろうと思います。そんなら天上へ行った二つの小さな魂はどうなったか。私はそれは二つの小さな変更星になったと思います。なぜなら変更星はある時は黒くて天文台からも見えず、ある時はアリが言ったように赤く光って見えるからです。ここまで宮沢賢治の沖なぐさをお聞きいただきました。銀毛となって大空へ飛び立った渦の手毛の魂は、どこか夜空の小さな星になって、今も光り続けているのかもしれません。ぜひ感想をコメントで教えてください。静かなページ。AI 朗読室からお届けしました。もし心に残るものがありましたら、チャンネル登録をしていただけると嬉しく思います。また新しい朗読でお会いできますように。ご視聴ありがとうございました。それではおやすみなさい。